死ですね。人が一人亡くなってます。お願いします。昨日ショーグループ皆さんやっていただいたと思うんですけど、人の、編成を見て、友達とか先生から親も含めていじめがあって、でもやめてくれっていう勇気もなくて、家族は難しいですね。できれば向き合いたくない。自分が加害を人に与えたなんてなんか思ってなくて、俺は被害者だなって勝手に思った。被害者は亡くなってるんですけど、お前も悪いだろっていう部分があったんですよ、被害者に対しては。その帰る場所があるっていう感覚が多分本当にない。実際は刑務所で教育とか受けてて、自分なんか変われてるんですか？あなたに知ってくらいじゃないですか？